はい、どうも、ビーレジェンド、かぎだにです。今回ですね、メールとかね、コメントなんかでも、何度かお問い合わせいただいたことがあるんですけれども、スプーンの、なんて言っていいのかな、スプーンのあれについて。わかんないよね。じゃ実際、なんか見てもらう方が早いか。スプーンこうやって、すくうじゃないですか。ね。すくって、パパパパッとした時に、入れた後にね、砂鉄みたいな感じで、なんかスプーンにつくわけですよ。これがね、何なのっていうお問い合わせが時々あるんですけれども、これね、静電気です。静電気、静電気が起きて、その静電気でこうちょっとバッとこうね、粉が立つような感じに、だからなるやつならないやつあるんですけど、あんま気にしなくていいです。そんななんか具体的に体に何かがあるとかね、なんか異変があるわけではないので、気にしないでください。なんか砂鉄みたいな感じになるのは、静電気なんだなっていうふうに思っておいてください。ということで、結構ね、なんかこれ、見た目何なのかなとか、あとこう、シェーカーでね、コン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 ってやっても結構取れなかったりする時もあるんですよ。なんかやっぱりくっついてるんですよね。だからそういうのも、あまり気になさらずに飲んでみてください。という、ちょっとご紹介動画でした。はい。よかったら、コンコンして、飲んでください。ということで、またお会いしましょう。さよなら。